竜と言われれば皆さんドラゴンですとか、日本の竜ですとかそういったものを容易に思い浮かべると思うんですけれども、こうってなんだろうってお思いの方が多いと思います。こうというのは、水地という伝説上の、竜の対となる伝説上の生き物ですね。竜と水地が天に向かって勢いよく登っていく様、そういった非常に荒々しい曲となっております、この竜行は。それでは竜行です。さて続いての曲は火花という曲です。火花どっかで聞いたことありませんか皆様。そうですね、去年芥川賞を受賞した某お笑い芸人の作品火花、それからあやかって撮ったとか撮ってないとかという曲名なんですけども、では火花ぜひお楽しみください。よろしくお願いします。
きまして演奏させていただく曲は「永遠」という曲でございます。この曲「永遠」炎をニコに永遠と読みまして、その名の通り燃え盛る炎のような熱い演奏をさせていただきます。この曲実は僕が高校の引退のライブで作曲した曲でして、非常に思い入れの深い一曲となっております。このお祭りのように熱く激しい演奏ができて、なおかつこの演奏で明日は快晴になったらいいななんて思っております。どうぞ皆さん楽しんでお聴きください。それでは永遠です。